はい、どうもカッパちゃんだ。妖怪三国志国と領土、今回もやっていきます。ってことは転生イベントですね。新イベントスゴロクは転生イベントってことで、転生妖怪たちがてんこ盛りですね。なるほど、始まりましたスゴロクイベント、5月10日までということで、まあまあ長いイベントですね。これはあれですね、早速とりあえずやっちゃいましょう。あれ、ティーリリリーになんないね。京都イベントは本当に皆さんお疲れ様でした。さあ、スゴロクイベント開催デビュー室ということで、最大4つの難易度のステージ、サイコロ振ってマスに止まるあんなごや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 、ブリッジ水ということで、これでようやくカッパとスイコとお別れできるかな。でも打ち消しはないけどバリアあるか。まあね、この辺ね、乙姫とかいるけど、まあ小生カッパちゃんが今回のね目玉さんですね。超サボりじわじわバリア、カッパちゃん公営妖怪、妖力もまあまあ、うん、雨の時全能力180アップ、水属性ダメージ30%アップ、イベントをプレイするとすぐ仲間になるな、カッパちゃんはこんな感じで、まあこれもね、調達できたらかなりね、戦力になるので、これでスイコとお別れしできるかな。はい、ラッキーステージもねあるんで、ぜひ頑張っていきましょう。これでできたらね、小成功を何個かねゲットしたいなと思います。ラッキーステージだけ1時間限定なんで注意しましょう。正直もう初級中級上級超級度、でいつもね初級クリアでカッパちゃんがいきなりねゲットできます。そして流玉も、クリア回数でね、ゲットできるんで、まあ初級超級、まあ結局ね、まあ超級だけの周回になるかな。小生の流玉は10個何個って感じだからね。そして一応ちょっとだけ初級はやるか。報酬マスはこんな感じで、超級になるほどね、あれですね、今回から紹介状加わりましたね。できたらね、これにチップス入れてほしいんだよね。チップスが足りてないのだよ。紹介状はたくさんあるんだけど、ないのがチップスなんだよね。チップスを入れてくれ。そして、報酬マスもね、今回はこれだけど、超級とかになるとね、いいものになってくるんで、ちょっとごめん、もう入っちゃったから。ごめん、もう見れないけど、はい、そんな感じですね。ちょっと超級のね、報酬マス楽しみですね。ステージボーナスとかも気にしつつ、まあでもね、特攻はね、持ってれば OK なんで、特に、編成ではね、いいのかなと思います。サイコロは、ドロップでも落ちるんで、やりましょう。そして、京都イベントは260位でした。250位に入れなくて、途方法の方って感じですね。260位か。まあでも、小生毒釈光どうしましょうかね。何突しましょうかって感じなんですが、一応ね、同盟のおかげで、たくさん報酬もらえますね。ちょっと、毒釈光の小生がここにあるので、あと28日間で、小生毒釈光を調達するか考えたい。そして、まじまち報酬もね、これ嬉しいな。まじまち報酬、ねえ、とにかくチップスがないんだよね。はい、ということで、ドグちゃん6凸まで来ました。7凸して8凸で終わりかな。ちょっと超10凸頑張ってもよかったけど、ちょっと私はね失敗した。ほんと失敗した。まあ、ドグシャッコーちゃんは、ちなみにごめんね。まだ小生かもしれない。一応持ってれば OK だな。まあ、2凸だな。まあ、3凸さしてもいいけど、まあ、さっきも言った通り、今回の、スゴロクはね、持ってればいいんだよ。なのでね、どんどん周回しましょう。ラッキーステージはいつもの豪華報酬、もっとサイコロが欲しいときは1日50個までね
消費が10以上のバトルで必ずゲット。うん。で、小生カッパちゃんゲット頑張りましょう。これもね、今まで過去、過去のスゴロク何回かな、4、5回やってるけど、1回も小生逃したことないんで、全然いけると思います。ただ、ベスト500位にはね、1回も入ったことないですね。1000以内もないかな。ガシャチケットがもらえるってことでね、ちょっと今回、やってきたなって感じしますね。まあ、いっか、10回目、10回もクリアやっぱりしない予定なんで、やっぱ超級でいいかなっていう感じがします。周回はね。あと、到達でフェスガシャもあるから、はい。で、さっきも言った通りね、小生毒釈光とかを、持ってればいいので、はい。周回で特に使わなくて、かっこいいはずですね。あとは過去の転生妖怪。あ、今回、女皇ですね。不死身クイーンもいれば、あと遺跡か。遺跡もちょっと一体欲しいんだよな。遺跡いた方がいいですね。ちょっとガシャは、また、ちょっと今度やろうかなと思います。こっちのね、ガシャ。シュラヒゲ。新しい取り付く。シュラヒゲは力がとても高い。確かにそう。これは不思議水ですね。なるほどね。新しい取り付く効果。陽気ゲージ速度アップ。あ、なるほど。陽気ゲージ、一時期ね、大問題となった陽気ゲージ。効果時間25秒。なるほどね。最近の流行りは攻撃速度だったんですが、陽気ゲージ必殺と取り付くで陽気ゲージなんだね。アイテムドロップ 60%、全員 40%。サマーラビー。スノーラビーがね、いつもいいやつなんだけど、今回そうでもないかな。陽気ゲージは一応あるけど、強打がね、まだうまく使いこなせるっていう感じはしませんね。あ、でも全体お守りの取り付くいいね。相変わらずスノーラビー系はね、いいですね。ホレマクールは揚力アップ。今回は S ありですね。宇宙消しとお払いっていう感じで S 最強じゃないのっていうぐらいな。なんでホレマクールこれにしちゃったんだっていう感じだけど、はい。これは S 最強じゃないですかね。ちょっとガシャはちょっと明日以降引きたいと思います。サマーラビーとホレマクールが個別に超アップする期間が、まだ期間ありか、期間ありか、なるほどね。また期間ありみたいですね。これだと初日に引かなくなるんで、あと今超アップがね、展示が始まったんで、これもね引きたいんだよね。なんでガシャ、そうか。またガシャのね、期間が、あれですね。なるほど。サマーラビ超アップと惚れまくる超アップじゃ意味ねえじゃん。S2 体なんだ今回。へえ、初パターンでやんすね。なるほど。なんか微妙だな。シュラヒゲ超アップはないの？なんかシュラヒゲ超アップないのひどくない？もともと超アップみたいな格納性なのかな。なんか微妙でやんすね。はい、というわけでだいぶ経っちゃったんであれですね。シチューもあるので、シチューはまたちょっとシチューね、新シチューもあるんで、連覇将軍ね、超三大天の連覇将軍ですね。はい。いいですね。これもぜひ、ちょっとまた別途動画作りたいと思ってます。はい。じゃあ、今回こんな感じにしましょうか。高難度チャレンジも追加？誰？そういうわけではない？高難度チャレンジは何か起こった？ん？ゴールデンウィークキャンペーンも何か起きた？わかりやせん。はい、まあちょっとね、連覇たちはまたすぐにやりたいなと思います。スゴロクじゃ1回ぐらい。これやったらでもゲットになっちゃうか。サイコロどんどん振ってね。あ、開始ってやってやるんだね。なんでこれクリアするとね。ちょっとカッパちゃんゲットなんで、ちょっとまたベッドしよう。
なんかよく言うには初日がなんかゲットしやすいみたいなんで、はい、初日頑張りましょう。ちょっとごめん、カッパちゃんはまた次の動画でゲットさせてください。はい、じゃあ今回こんな感じのキャンペーン5表記なんてあった？5表記なかった？ゴールデンウィークのサポート大変やね。ゴールデンウィークね、サポート休業だっていいね。うん、そういう職場の方がいい職場だよ。うん、ゲーム業界とはいえね、ちゃんと休める日にお正月とかね、ゴールデンウィーク休める方がいいと思います。私はねインフラ系もやってたんで、ゴールデンウィークとなるとね、毎年ね、今年は作業やるのっていうね、そんな感じでしたけど、はい、国取りもまた新セッションね、はい、協力してやっていければなと思っております。ちょっとあれだね、早く七湯見たいね。うん、そして転生イベントということで、ここかな、はい、合成ですね、追加になって一番下にね追加されてるんで、ぜひね、カッパちゃんと来たね、プリッチカッパちゃんね、プニプニでは強い妖怪だから、はい、楽しみにしたいと思います。7秒、まあまあの速さ、超サボりですね。プリッツクは味方4体であれか、でもなんか今回から国取りね、防衛の制限なくなっちゃったからな、なんかなんだかなーって感じで、あの4体防衛とかなんかすごい強いの好きだったけど、残念でございますなーって感じがするかな。はい、じゃあ今回こんな感じしましょう。スゴロクイベントね、はい、まったりしっかり頑張っていきましょう。はい、じゃあ最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。それではね、 S2 体初かな、ガシャはちょっと明日でいいかな。サマーラビーの方がちょっと、まあでもどうなんだろうな、まあでも S ランクの打ち消し、なんか両方そんなに欲しくねえなS ランクはね、なんだろうね、意味ないぞこの超アップ、意味ないぞって、なんですかね、残念ですね。どっちが欲しい、花咲かまで持ってないけど、15パワーアップ、ターン増加、一緒ですね、全く一緒の能力なんで特にいいのかな。ターン数1増加って微妙にでかいんだよね。私も前回すごい恩恵を感じてました。はい、ごめんなさい、じゃあすいません、これは今回本当に今回は編成しなきゃダメなのかな、あれ、特に書いてないから分かんないな。編成しなくても大丈夫なのかな、編成されていなくても効果を発揮するんで、はい、大丈夫なようです。はい、じゃあすいません、それではまたお会いしましょう、さよなら。これでも計算難しいんじゃないかな、大丈夫かな。